くださいました。ラシック1階で開催されております愛知みんなのサラダ1周年記念イベント、トークショーの時間がやってまいりました。司会進行 CBC アナウンサーの若狭圭一です。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。先ほど2時50分から試食が始まりまして、試食を召し上がっている皆さんもこちらにお耳だけお貸しいただければと思います。楽しいトークを展開してまいりましょう。この時間お二人のゲストをお招きいたします。名古屋飯評論家大竹俊之さん、そして徳川家康公です。どうぞ大きな拍手でお迎えください。まず大竹さん、皆さんにご挨拶を一言お願いします。こんにちは、大竹俊之です。よろしくお願いします。お願いします。そして家康公、自己紹介をお願いいたします。人の一生は主にお手と君道を行くがごとし、急ぐべからず徳川家康である。ふわー、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。家康公、なんじゃぶっちゃけ今日これ2回目のステージですよ。その通りじゃ。衣装ちょっと変わってるじゃないですか。よう気づいてくれたな。お主の生まれの倉敷の藍染めで染めてきたわけではないんじゃない。ないんかい。高笑いしてる場合じゃないですよ。ほうほうほう。え、1回目2回目衣装変わる。おってことはハードル上がりますよ。3回目どうするんですか。どうなるか楽しみにしておきましょう。楽しみにしておきましょう。さあ大竹さん、お、今日は野菜、サラダのお話をずっとしておりますけども、大竹さんどうですか。普段よく召し上がる、あるいは好きなお野菜というと大竹さん何なんでしょう。あ、好きな野菜はネギなんか好きですね。渋い大人ですね。ネギ、ね、ネギどう食べます。ネギ焼き鳥屋行っても、まあ、ネギマーって頼む。あー、なんか野菜食べてる気になるし、はいはい、うどんでも、まあ、ね、ネギ散らせばなんとなくこう上品になるじゃないですか。はいはい、確かに。あ、でもネギはやっぱりこう刻んでも、あのネギが結構分厚くても好きと。そうですね。あ、はい。家康公は好きなお野菜とかありますか。しそ。また渋い。トマトから変えてきました。うろんちゃん、トマトもそうなんじゃがな、大体お主たちが知っておる野菜なるものは南米から来ておるものたちばかりなのだ。はいはいはい。しかしながらこのしそというのは数千年も前から日の元に自生しておるものと。ほう。いうことでわしは400年前も食べておった、ゆえに好きじゃ。はあ、ウィキペディアで調べました。ちなみにわし徳川家康の、はい、徳川家康の食べる味噌というものを名古屋町で販売しておるんじゃ。はいはい。わしが実際に作ったもので、その中にもしそが入っておる。そのしそというのは愛知県が全国の商品一番なんじゃ。おお、ひそかに自分の商品を宣伝しましたね。その通り。今日は大竹さん、そして徳川家康公とともにお送りしてまいります。改めて大きな拍手をお願いします。よお、どうぞお座りください。よし。いやー、今日は大竹さんにここからですね、うん、はい、8店舗紹介してもらいますから。よしよし。あ、そうですね、実際そうですよ。そうですね、先ほどの堀井編集長3店舗、はい、我々トークの開始早々からスタッフが巻き入りましたから。そうじゃそうじゃ、見たこともないわ、そんなこと。先ほどよりもより強い巻きが入ると思うぞ。強い。ちゃんと始めるかな。そういうことですよね。うん、もう名古屋飯、改めてこの時間から初めてという方もいらっしゃるかもしれません。この愛知みんなのサラダプロジェクトなるものは、愛知県は野菜をいっぱい作ってるけども、実は野菜の摂取量が少ない、愛知県民はあんまり野菜を食べないということで、これではいかんということで、愛知県もそうですが、愛知県内の店舗、そしてプロジェクト実行委員の大竹さんもそのメンバーの一人なんですが、うん、みんなが愛知県民もっと野菜を食べましょうということで、新たな名古屋飯、愛知サラダ飯なるものを開発いたしました。素晴らしい。これ100店舗、はい、そうですね、ルールを4つぐらい、まあ、肉味噌使うとか、マヨネーズで、味を整えるとか、はい、で野菜でかさ増しする、でご飯とか麺類とかを入れるとかですね、はい、で、卵を使うという4つの、まあ、ルールさえ守ってくれれば、もうあとは自由にアレンジしていただいて、はい、いろんな飲食店とか流通店のところに、まあ、作ってもらおう、はい、で広げようというプロジェクト、ね、そういうことなんですね、はい、でそれがもう今100店舗に及んで、あちらのパネルには、愛知サラダ飯総選挙なるものもありまして、ご応募いただいてこの後グランプリなど発表するという運びになっております。うん、家康公、
気になりますよね。そうじゃな、どんな店舗がやってくるのか。うんうんうん、8店舗もあるんだでな。そうなんです。しかも名古屋のマラチにかけてあるところが憎いではないか。そうですよ、八丁味噌もかけてあるかもしれん。あ、そうなんですよ、これ名古屋の八、そして八丁味噌の八、うん、もう一個かけてるんですよ。何ですか。なんちゃろうか、気になるわの。そうじゃな、こんな無茶ぶり私するのも初めてに近いですよ。さようか。はい、八八といえば、わし徳川家康はミツバチが好きだで、八の八。おお、正解。まこと？なんだこの不毛なやりとりは。まこと？なんじゃ？まことか？行きましょう。おう、とにかく8店舗正解が知りたい。特にありませんでした。なんじゃ？さあ、大竹さんが選んだこの8というのは、はい、一応基準というものがやっぱり終わりだと思うんですが、やっぱり名古屋飯に絡んだものということになりますか？はい、そうですね、新しい、まあ、名古屋飯のスタンダード的になり得るような魅力のあるものっていうことですね。はい。さあ、じゃあまずは1店舗目、こちらでございます。あら、あ、これはこの近くですね、はい、矢場町のぼくもという、お店の愛知サラダ飯。ぼくもです。ぼくもさん、はいはい、そうです、まあ飲み屋さんなんですけれども、はい、これ、もともとですね、名古屋林っていう、うん、あの何軒かでグループで出してる、創作メニューがあるんですね、うん、まあ味噌を使った林ライスというのを、はい、作っていて、それをちょっとアレンジして、まあ、野菜を増やして卵をまたトッピングしてという、ものですね。ということは、このご飯にすでに肉味噌が結構絡んでる、うん、そうなんですよ。は、味噌を使った、まあ、デミグラスソースみたいなものですね。デミグラスソースなんですか。はい、それでご飯をあえてあるっていう、サラダ飯ですね。へえ。ですから、まあ、よりこう名古屋飯らしさがもともとあるものに、愛知サラダ飯の魅力を、はい、加えて、くれたという、なるほど、これ僕もさ、皆さんチェックしていただきたいと思います、はい、うん、ワインが美味しいお店なので、結構ワインと合わせて食べても、あれ、うん、美味しい。家康とワインとか飲んだりするんですか。わしは400年前のワインなるものは飲んだことがあるんじゃが、日の本で一番最初に飲んだのは織田信長殿じゃ。おお、故にワインの話は信長殿に聞いてくれの。そうか、ワインはそんなに壺じゃなかったんですよ。すいませんでした。さあ、続いてまいりましょう。はい、大竹さん、はい、あ、これまた一気に色合いが変わってる。これは今までにない形じゃな。緑っぽいやつじゃないですか。メイシーズの、はい、はい、先ほどちょうど試食を、あ、はい、ステージ上でさせてもらった、アメリカンダイナーのメイシーズの、メイシーズさん、はい、サラダ飯ですね。美味しかったですよね。はい、美味しかったですよね。これ肉味噌ですごく生姜がね、はい、効いてて、はい、はい、非常にこう肉味噌たっぷりなんですけれども、うんうん、結構さっぱり、食べられるという。この奥に隠れてるご飯がターメリックライスになってるので、はい、ちょっとスパイシーな、そうですね、インド風な感じでしたね。はい、で卵をこう生で落としてあるので、はい、絡めると非常にまろやかになりますね。はい、どうしました、家康子。いやいや、お主はもうスパイシーなるものは目で見てわかるんじゃ。わかるんです。先ほどもそうじゃが。そうです、わしにはわからなんだ。スパイシーがすぐわかるんです。さようか。これ残念ながらシソは使ってないですよ。シソはなかったですよね、残念ながら。シソが入っとるものも次出てくるかも。出てくるかもしれませんね。さあ、3店舗目いきましょう、はい、こちらです。はい、これは、あれ、かわいい、育児のカフェという お、お店ですね。これ、鶴舞の近くだったと思うんですけれども、うん、無農薬野菜を使っていて、細切りにしたこうチョップドサラダ風の、はい、サラダ飯なんですね。確かにこのきゅうりの切り方などが、うん、はい、割とこのサイコロのような、そうなんですよ、サイの目状ですね。でこうドレッシングにね、こうとろろをこう、使ってあって、とろろでござるか、うん、これとろろ、はい、そうなんですよ。おお、だからちょっとこうね、ネバネバ系があるので体にもいいという新しい、はい、ネバネバ系は家康子は大の好きじゃん。大好きなことを大の好き、そうじゃん、強調いたしておるぞ。強調する場合はのが入るわけですね。そうじゃん。だで若さとのを強調するときは若のさんじゃ。しそはしのす、わからんくなってまった。楽しそうですね。そうじゃ、しのそかの。あとで楽屋で反省しましょう。おお、そうじゃ、そう、恐ろしい。さあ続いて、さあもう仕切り始めましたね。そうじゃ、そう、あ、これまたちょっと盛り付けが、そうですね、これはウィットカフェという、これも見た目も楽しいの近くの高架のところにあるウィットカフェさん、結構おしゃれなカフェなんですけれども、はい、これはまあタコライス風というか、
いいのかな。タコライス、はい、そうなんですよ。でこう卵もねすごいトロトロのオムレツみたいな感じのここですね、はいはい、のでトッピングしてあって、はい、かなり洋風でおしゃれな見た目もねとってもいい。へえ、これかなり美味しかったですよね。はあ、はい、さようでござる。でこの辺がトマトだったりして、はい、うん、パセリですかね。はい、そうですね。はあ、タコス、こうタコスのこう、あ、はい、実際にありますね、うん、そうなんですよ。へえ、大体こう散らしてあるんですよね。タコスなるものはイエスコー、わしは20編ほど異国遠征に行っており、おメキシコ国も2編行っとるで現地で食べたぞ。あ、それとその記憶とこれは照らし合わせて比べて食べてみたいの。あ、そうですね、うん、過去のそのメキシコのタコスの体験と。ああ、いや本当にこう考えるとバリエーションは小竹さんかなり豊富。そうなんですよ、4つね、ルールを守っても本当にこう自由度が高いので、はい、ですね、店ごとのこう創作意欲をね、そうかそうかそうか、かきたてられると思うんですよね。ああ、さあまだまだありますよ、はい、行きましょう。続いてはこちらです。これはね、ギャラリーカフェフランカというお店で、これ西区の五条川沿いの、お店ですね。五条川沿い、はい、桜が綺麗な、はい、西区、名古屋市西区の、西区の方のね、五条川じゃなくて五条橋ですね。五条橋、堀川沿いの、はい、遠藤地下、お店ですね、うん、はい、これは、うん、これはね、いろいろ根菜とかね、ここも無農薬とかそういう野菜にかなりこだわった根菜、確かに、うん、これ辺は多分じゃがいもですかね、うん、はい、あとね、確かレンコンとかも使ってあったと思うんですけれども、これ、はい、これかぼちゃですか。うん、かぼちゃも入ってますね、はいはいはい、あとゴーヤも入って、あ、ゴーヤ来てますね。かなりこれね、野菜の量が多くってすごいボリュームもあって、あともう野菜そのもののこう力のある感じの野菜を使ってるっていう。なるほどの、そうかそうか、根菜ですからやっぱりこうパワーが出てくるようなものがたくさん、はい、こう野菜自体の野生味とかね、地味みたいなものをしっかりこう感じられる野菜の野生味、はい、いいですね。さよう、地味あふれるものじゃな、はい、特に根菜類はこういったものが多いんじゃな、はい、例えば根菜類は冬に食べると良いじゃろ。手足末端冷え性の者たちはこの血が通いになる、温かくなる。なぜかというと、はい、根菜というのは手足の形によく似とるじゃろ。なるほど、体の形によく似たものをその季節の旬の時に食べると良いんじゃぞ。400年前からそれは歌われておった。家康公、勉強になります。そうか、シソ入っとるか。シソまだ出てこない。さようか、シソまだ出てこないです。出てこないですね、はい、なんでシソにしちゃったんでしょうね、家康と。逆に楽しいですね。さあ続いていきましょう。お、あ、これはね、ペイバックっていう、ここのおしゃれな割とカフェで、バーであるっていう、ペイバックさん、はい、店ですね、境にある。これ、ね、この葉っぱはこれはルッコラとかを使ってるのかな。ルッコラとかそっち系ですか、はい、うん、レタスじゃないですよね、ちょっと葉っぱ系が強めの、ね、これ実は中がね、パスタなんですよ。え、うん、だから もう本当にね、肉味噌トッピングのパスタみたいな。なるほど、ね、でしかもパスタを、うん、まあ、あったかいのでも冷製でも選べるっていうタイプなので、今の時期だったらもうね、冷製で食べるととっても、はい、冷たいパスタとこの肉味噌合いそうですね。そうなんですよ。はあ、でこれも卵やっぱり生の状態ぐらいで、はい、落としてあるので、こう混ぜるっていうね、とっても美味しいですね。家康公、パスタなるものは。無論じゃ、わし徳川家康はミラノ万博に出たことがある。その際に大竹殿とお会いしておるわ。はい、ミラノ国といえばパスタが有名じゃん。イタリアですもんね。さようさよう、はい、無論食べたことがござる。お好きですか。大好きじゃ。あ、大好きってことは大の好きじゃ。そして添えるのはブドウ酒にいたぞ。ワインじゃな。ワイン好きなんじゃないですか。そうなんじゃ。信長さんの特権でしょ。実は好きなんじゃ。信長殿の先輩特権のようになっとるでわし控えようと思ったのじゃ、はい、ちょうどこのルッコラのような存在じゃ。ルッコラ、傍らに備えてあるそういった存在じゃ。わしと加えず信長殿はもう面のバーンと中心とした存在じゃ。はい、ああ地味なんじゃが、わしは立役者してどうしました。
シソがまだ出てこんのじゃ。それが原因じゃ。それが原因ですね。シソが出てこないから今ちょっと取り乱してるわけですね。しかしながらパスタは大好き。大好きだということですね。さあ、本当に巻きが来ましたよ。よし、来たの。来ましたね。巻きが来ないと我々もちょっとね、なんかこう、イベントやってる感がないですね。いや、そんなことは起こさなんじゃろ。そうですか。おー、はい。流連に進めようではない。行きましょう、行きましょう。さあ、大谷さん、はい、続いては。あ、これまたコンタクトな。これは、ベジーキッチングーグーっていう、ね、元山からちょっと、猫ヶ浜の方に歩いてったところ。はいはいはい、はい、平和公園の方に行く。はい。ベジタリアン向けのお料理ばっかり、出してるお店なのに、じゃあどうやって肉味噌を使うのかっていうと、確かにソイミート、ソイミート、はい、豆、はい、代用していて、しかもマヨネーズもやっぱりあれ卵だから、はい、ダメなんですけど、これもねお野菜をこうターメリックで色付けして代用してるっていう、そこまでこだわってちゃんとこうお野菜ばっかりで作ってるっていう、それこれベジタリアンの方でも、うん、はい、クリアしているサラダ飯、そういうことです。あ、これ頭使ってる、はい、ということですね、うん、すごいね、アイデア豊富の感じですね。さあ、そしてまだありますか。おお、これがラスト、はい、最後ですかね。アランチャっていうね、遠藤寺の中にある、これもう見るからにちょっと辛そうな、はい、そうですね、わしでもわかる、台湾混ぜそば風の、はい、サラダ飯ですね。はいはいはい、のこう混ぜそばの中にこうキムチとかもね、この辺トッピングされてて、自家製で作ってるキムチ、ここキムチなんだ、うん、そうですね。ミンチはかなりちょっと辛めにしてあって、うわー、これぐわーっと混ぜて、はい、これいいなー、いただくというところですね。ここはもうね、なんか創作系何でもかんでも、うん、はい、ちょっとこういうのあるんだけどって言うと何でもホイホイ作ってくれるお店なのでフットワークの軽い、うん、そうなんですよ。ちょうどわしがエムスというのを遠藤寺界隈に、はいはい、作ったんじゃがな、この店のものも作ってくれてる、本日特別復活販売じゃん。あら、そうなんすか。そうですか。その時にもぜひともこれ食べてもらいたいの。ほう、アイスサラダ飯。へー、実はこのもの全国的に有名でござるな。そうですよね、名古屋だけではない。あ、そうなんですね、うん、はい、あ、大竹さん、ざざっと8店舗見てきましたけども、はい、これらに、まあ、共通するものでもいいですけれども、この愛知サラダ飯のこう底力というか、可能性というのはどのように感じますか。とりあえず肉味噌トッピングすれば、さっきも言ってますけど、なんとなくこう名古屋飯っぽくなるじゃないですか、はいはい、で、まあ、他の例だと例えばね、今台湾系名古屋飯っていうのが結構いっぱいあって、うん、あれは台湾には全くない料理なんですけども、まあ、店の台湾ラーメンがね火をつけて、あれも要するに辛いミンチを、いわゆる台湾ミンチっていうんですけど、あれトッピングさえしちゃえば何でも名古屋飯になるので、はいはい、広まってますね。で、アジサラダ飯も肉味噌をとりあえずトッピングして、あとまあ卵とマヨネーズ入れればやっぱりそれらしくなって、うん、なおかつこうちゃんと相性がいいんですよ、その肉味噌が、はいはい、ですから割ともう創作何でもできるものなので、まあ100店舗ですけど、まあ、100と言わず200、300 ね、 そうですね、はい、いろんな飲食店に参加してもらって、これからどんどん広まって、はい、で名古屋飯の一角になるように、はい、育っていくといいなと思っています。いやすこ、大竹殿とわしは前いわゆる食事に出かけたこともあるんじゃ。おお、毎回とてもうまくての、今回選ばれし8店舗は栄誉であると思う。はい、にお主たちはぜひともどれか一つでも栄で食べて、はい、そして健康を育んでもらいたい、はい、今日じゃな。次の課題はシソが出るかどうかですね。なかったの。なかったですな。なかったですね。はい、まあええけどの。そういうことですね。ということで楽しく、一気に8店舗を紹介させていただきました、うん、この時間は大竹俊之さん、そして徳川家康公と共にお送りしてまいりました。お二方にどうぞお気楽しよう。ありがとうございます。またお頼ましよう。ありがとうございました。それでは引き続きステージではキューピーちゃんのダンス、そしてキューピーちゃんとのフォトセッションがございますので。